おい、あそこ、あそこから入れるんじゃねえか。見たところ鬼神兵どももいないようだ。侵入にはおあつらい向きだが、急ぎましょう、ダンバーさん。うん、だが油断はするなよ。奴らが潜んでいないともかり。待ってたぜ。ムムカ、お前らのことだ。ここを通るんじゃねえかってね。本気なのか。本気で俺たちホームスを。ホームスなんて関係ねえよ。俺は今最高に充実しているんだぜ。だってそうだろう、今々しモナド使いを切り刻めるんだからな。アゴのおっさん、随分と自信があるんだな。俺たちを相手にあんた一人で戦えるってか。ああ、バカが、そこまでうぬぼれちゃいねえよ。この音は。汚ねえぞ。さてと、モナドの小僧、切れるか、切れるのか、俺たちが。誰が乗ってるのかな、この中には。お前たちの親父か、お袋か、もしかしたら恋人だったりしてんな。お、どうやら該当者1名ってか。こいつは面白くなってきやがった。今のはザンザの時と同じ。カルナ、危ない。クリスは面白くなってきやがった。シュルク、みんな、あの緑の爪に気をつけて。他の鬼神兵の槍にも、あの武器には何か秘密がある。よく気づいたな、構造。そうよ、この武器は特別意。お前たちホームス、いや、巨神界の生物を腐らせるために作られ…なんだって。難しいことはよくわからねえんだがええよ。ほれ、そこのエーテル竜ってのは巨神のいわば血液さね。その血液を絞り取ってる、絞り取った血液から作られるのがこの…お前たちはそんなこと。どうだ、活かすだろ。こっちは俺にぴったりの世界だぜ、ダンバン。無無か、貴様は。無駄話はここまでだぜ。腐っていきな。この思い出の大地でよう。
手に入らなかった力で滅んでいけ。ムムカ見下してんじゃねえ。滅びるのはてめえだ。とはダメダメだ。なぜ止める、シルク。この人は新兵じゃない。こいつのやってきたことを忘れたのか。刺せる時にとどめを刺さないでどうする。忘れてなんかいません。フィオルンのことも陛下のことも。こいつは憎い仇だ。でもシルク、でも顔つきはただの騎士兵じゃない。僕らと同じ人なんです。ダンバーさんは平気で人を殺せるんですか。ああ、必要とあらばな。フィオルンと戦うことになってもですか。僕は旅に出た時全ての騎士兵を倒してやる、そう思ってました。でも騎士兵には人が乗っていることもあると分かった。僕は知りたいんです。なぜこんなことになったのか。なぜ巨神界と鬼神界が戦うことになったのか、それを確かめたい。それか、
お前の戦いか。許すことなどできん。だがお前の言葉重かったよ。ここに響いた。今はフィオルンを助けよう。後のことはそれからだ。はい。そういうわけだムムカ。今はお前の相手なんざしてる暇はないんだよ。てめえはてめえはいつもこの俺を生きやがれ。生きやがれ。ダメだ、動くな、動くな。愚かすぎだぜ、お前は。意外と役に立たないのね、ビジョンって。陛下を守れなかったこと、それは流れの枠のうちだったからさ。シルクのせいじゃない。ふん、肩持つのね。で、何か分かった？ええ、ゾクゾクしてくるわ。この槍、この緑の液体は私たち巨神界の生命を構成するエーテル構造を変質破壊する効果があるようね。おそらくは巨神の血液から採集したエーテルエネルギーに手を加えたんでしょうね。体験の警告を流れるあのエーテル流はそれか。他にもまだありそうだけど、今のところは何とも言えないわね。対抗策は？抗体を作ることはたやすいわ。まあ間に合うでしょうね。そう、それはよかった。ねえ、あいつなんで呼んだのよ。私あいつ嫌いなんだけど。年長者は敬わないと。僕らより彼との付き合いは長いんだからさ。邪魔者はいなくなったな。あとは乗り込むだけだ。あの中にはフィオルンが。黄金の騎士兵と。何か見たのか？いえ。見たんだな。はい、
白銀の騎士兵が、フィオルンが。そうか、それがはっきりしたのはありがたい。そう、フィオルンはあの中にいる。ビジョンの通りにしてたまるものか。必ず助け出してみせる。